こちら就労資格証明書、これ入管のサイト上では審査期間が当日、まあ、勤務先を変えた場合は1から3ヶ月と書かれていますけど、最近ではもう3ヶ月を超えることも見受けられます。この証明書をもらわないと就業できない会社も見られるため、まあ、就労資格証明書の交付はなるべく早くしてほしいものですね。以上です。